食べてみたいものってありますか？ぜひ教えてください。そうですね、じゃあ一人ずつ、はい、お願いします。食べてみたいもの、食べたものでもいいですか？ちょっとあ、もう一回、はい、来たら絶対食べたいもの、はい、お願いします。臭豆腐。おー、臭豆腐。わあ、わあ、臭豆腐すっごい美味しかったので、もう一回絶対訪れた時は食べたいなと思いました。昨天有去吃了臭豆腐，那觉得非常好吃。我希望下次来还可以再吃到。好的，下次お願いします。これ面白いなっていう食べ物が、小籠包の中にチョコレートが入ってる。チョコ小籠包みたいな。美味しかったですか？美味しかったです。スイーツみたいな。巧克力的小笼包。对，很像甜点一样的巧克力小笼包呢。哎，对啊，非常的好吃。ありがとうございます。じゃあ次お願いします。はい。僕もちょっと面白かったものなんで美味しかったんですけど、はい、いちご飴とか僕好きなんですけど。いちご飴。あ、いちご。はい。はい、はい、で、まあ、昨日トマト飴っていうのを食べまして、はい。初めてでめちゃくちゃ美味しかったです。昨天吃了那个糖葫芦是有草莓，然后第一次吃到番茄口味，觉得很有趣也很好吃。哇，太棒了！じゃあ次お願いします。はい。一応全員で昨日タピオカを飲んだんですけど、味が黒糖ですよね。だったのでちょっと違う味を挑戦してみたいです。好喝。好喝。喝了珍珠奶茶，那我们喝到是黑糖口味，所以希望下次可以喝到不一样口味。好的，希望下次我再来挑战更多口味的珍珠奶茶。そうですね、めちゃめちゃ王道なんですけど、昨日初めて屋台で小籠包を食べて2個しか昨日食べれなかったんですよ。なんで次行った時はちょっと2皿ぐらい、2箱ぐらい小籠包、屋台の小籠包を食べたいなと。自分で食べに来たいなと思います。昨天其实我们大家一起去吃了那些夜市的食物，那在当下有吃了小笼包，但因为人比较多，我只吃了两颗，希望我下次可以一个人吃两个。大胃王さん、ありがとうございます。じゃあ次ジミーさんよろしくお願いします。僕は日本にいた頃からルーローハンがすごい好きで、昨日も初めて台湾で台北で自分たちが初めて現地のルーローハン食べることができてめっちゃ嬉しかったです。好吃。平常在日本就很喜欢台湾的卤肉饭，但昨天第一次吃到在台北吃到了卤肉饭，他觉得非常的好吃，下次一定要再来吃。哇，太棒了。对啊，在我们台湾最好吃的平民庶民小吃卤肉饭哦，希望我们下一次 Psychic Fever 大家可以一起来再来吃哦。僕はキャベツ炒め、おー、大好きです。昨日夜市にみんなに行ったんですけど、鉄板焼きでも食べて、さっきもランチにアキラさんと一緒に小籠包を食べに行ったんですけど、そこでもキャベツができてめちゃくちゃ美味しかったので、ちょっとまた来たら必ず食べたいなと思います。我喜欢的是炒高丽菜，那因为昨天其实我们去吃了铁板烧，他也有做了炒高丽菜，那今天中午跟阿Kira想去吃小笼包的时候也点了炒高丽菜，真的是非常好吃，希望下次还可以再吃多一点。哇，谢谢我们 Psychic Fever 大家跟我们分享哦，在台湾吃到好吃的东西，以及下一次想要再品尝